お疲れ様です。ポンです。いつもグッドボタンにコメントたくさんありがとうございます。嬉しい嬉しいです。はい、それで今日のどうでもいいプライベートの話なんですが、今日ね、3時過ぎぐらいからまっちゃんが殴られた件、その件で相手の人と話をしました。それで本来ね、2時に待ち合わせだったんですけど、向こうの人が遅れて3時過ぎになっちゃったんですけどね、結論から言うといい話になりました。まっちゃんを殴った中国人ね、その人間と、もともとまっちゃんの知り合い、中国人に民泊を貸した人間ね、その人間と、それと今回間に入った人、その人と3人でこの2、3日中に東京に行ってまっちゃんに頭を下げると。それで、まあ、病院代とかね、まあ、もろもろいろいろお金かかってる分もあるし、殴られた、ね、慰謝料もあるし、その辺、お金ももろもろしますと、ちゃんと保証はさせてもらいますと、まあいう話をね、出会ってすぐもう向こうが言ってきてくれて、自分も大きい声出すこともなく話が終わりました。はい。まあ、頑張って動いてくれたんだと思います。今回間に入ってくれた人ね。その人が頑張ってくれたんだと思います。その中国人は来てなかったんですけどね。ちゃんとさせますからと。東京に行って、頭下げさせますと。こっちのね、一番の条件が、頭を下げさせと。そこだったんですよ。金云々の話は後からいくらでもできると。でも、その殴った中国人に、とにかくまっちゃんの前に行って、頭を下げさせてくれと。これが一番の条件だったんですよ。まあそれをね、飲んでくれたから、よかったです。それとあと、お金うんぬんのことは、弁護士入れて、話します。後から中国人が、脅迫されたとか、恐喝されたとか、まあそういうこと言わないようにね、弁護士入れて、話しようと思ってます。はい。まっちゃんにもね、電話してそのことを伝えたんですよ。そしたら、もうそれでいいよと。ポンちゃんに任せてんから、ポンちゃんがこれでいいなと、思うとこで手打ってくれたらいいよと。まあそう言ってくれたからね。とにかくまあ、頭先に生かして、まあお金云々の話は後で微調整したらいいかなと思っています。はい。それでね、今日、朝起きたらね、王とかね、あとまあ知り合いとか3人ぐらい来てくれてるんですよ。自分は別にね、来てくれなんか一言も言ってないんですよ。でも心配になって来てくれたんですよ。大阪の友達とかもみんなまあ心配して一緒に行こうかとか、一緒についていくよとか、まあ言ってくれたんですけど、相手の方は別に知らない人間じゃないんでね、間に入ってきた人間ね。その中国人のことは全く知らないんですけど、その間に入ってきてくれた人は知り合いだったんで、ね、何かされるとか、まあそんなん全く思ってなかったんですよ。コメントとかで皆さん心配してくれてたんですけど、自分はそこまで心配はしませんでした。はい。中国人が同席して言い合いになったり、何かあるかなとは思ったんですけど、何か誰かにされるとか、そんなんは全く、はい、思ってませんでした。でもね、その中国人、まっちゃんを殴った中国人ね、めちゃめちゃお金持ってるらしいです。はい。間に入った人もね、今日いろいろ雑談でね、いろいろ話してきたんですけど、むちゃくちゃお金持ってるらしいです。だから、日本のね、元ヤクザ、もともとヤクザしてた人間がね、その中国人に群がってるわけなんですよ。みんな、お金持ってるから。それで結構ね、お金切れもいいらしいです。これ使っといてくださいとか、こういうものを探してくださいと。それを探してきたら、いくらいくら払えますとかね。結構いい話してくるらしいです。みんなそこにね、群がって、お金食うてるみたいですね。その中国人から。はい。民泊もね、そのまっちゃんの元々の知り合いね、民泊のオーナーから、3軒借りてるんですよ。東京と大阪でね。でも他にもね、10軒ぐらいしてるらしいんですよ。民泊を。それで他にもビルとか持ってるしね。いろいろビジネスが、すごいみたいです。はい。それでね、話全く変わるんですけど、ムーさん、キジガイのムーさん、
ムーさんの居場所が分かったんですよ。その場所はね、大阪拘置所にいてるらしいです。やっぱりパクられてたんですよ。事件のね、内容とか、そういうことは分かんないんですけど、とにかく今、大阪拘置所にいてることは間違いないんですよ。まあ、ある人間からその話聞いてね、すぐにハガキを出したらしいんですよ。ムーさん宛てにね。そしたらそのハガキがね、帰ってきてないらしいんですよ。拘置所にいてなかったら、その人間がね、帰ってくるんですよ、ハガキって。手紙もね。だから、帰ってきてないってことは、そこで受け取ってるっていうことなんですよ。だから間違いなく、ムーさんはいてます。はい。なのでね、まあ、明日か、明後日、その、中国人らが、まっちゃんに謝りに行くタイミングで自分も東京に帰ろうと思ってるんで、明日か明後日には、面会に行きたいなと、ムーさんに。そこで、子供食堂の話、こういうことで、するから、邪魔せんといてくれと。そこに来る人たちは、関係ないから、そこに何もしに来るなよと。まあ、そういう話をね、しに行こうかなと思ってるんですけど、まあ、ムーさんは、皆さんご存知のように、普通の人じゃないんで、話になるかならないか、ちょっとわかんないですね、正直。もしね、話して、ロング、ちょっと長い懲役に行くんだったら、あえてもう、黙っとこうかなと、言う必要はないかなと。でもね、2、3年の短い事件だったら、一応耳に入れて、出てきたらとにかく連絡してくれと、自分にね。それで出てきてからまた、ちょっと、話をしようかなと。まあ、そう思ってます。はい。それでね、ちょっとまた、まっちゃんの話に戻るんですけど、昨日の夜ね、5、6人で一緒にご飯食べたんですよ。大阪の友達とかとね。そしたらそのうちの半分は、まっちゃんと付き合いがある人間なんですよ。昔からまっちゃんのこと知ってるんですよ。そしたらみんなね、まっちゃん悔しがって泣いてるやろなと。中国人に殴られて、恥ずかしいやろなと。もう悔しくて悔しくて、悔し涙流してるやろなと。みんなお酒飲みながらね、笑ってるんですよ。でもね、頭がね、この前も言ったんですけど、バコーンって腫れてるんですよ。あの頭見たらね、ちょっと笑えないですよね。一応 CT とか、異常はないらしいんですけど、あの腫れ方はね、びっくりしましたね、自分も。皮膚ってこんだけ伸びるんやと。頭の皮膚がね、それぐらい腫れてますからね。炭鉱部ができて。はい。それでね、コメントでもね、言ってくれてる方いたんですけど、揉めてる最中に背中向けることは良くないと。確かにその通りなんですよ。トラブルでね、先に出るにしても、何をするにしても、背中向けたら、やられる可能性ってものすごく高くなるんですよ。もちろんまっちゃんもそんなこと分かってるんですよ。昔のまっちゃんなら考えられないんですよ。それはもうみんな言ってるんですよ。よくトラブルの話で背中向けたなと。まっちゃん自身にも王も言ってるんですよ。それはまっちゃんあかんやろと。考え甘すぎるやろと。肩気になって、ちょっと気緩んでるん違うと。まあ肩気になってって言ってももう何十年も前ですけどね、肩気になったのは。気緩んでるん違うと。まあ王も言ったんですよ。でもまっちゃんはもうその話がめんどくさかったんですよ。それで自分と王ともう一人友達とね、違う店でお酒飲んでたんですよ。早くそこに行きたくて行きたくてしょうがなかったわけなんですよ。まっちゃんはその民泊の話なんか一円も抜いてないからね。お金絡んでないから、まっちゃんはもうめんどくさいんですよ。もしそれがね、まっちゃんに毎月お金がいくらか入ってるとかね、そのオーナーからバッグがあるとか、まあ、そんな話だったら、まっちゃんも一生懸命すると思うんですよ。金の亡者やからね。でも、一円も金動いてないから、もうどうでもいいわけなんですよ。まっちゃんからしたら。だから、適当に話を終わらせて、もう契約はないと。延長のね、契約はないと。だから話は終わりやと。そんな感じでね、一方的に話して、一方的に話を終わらそうとしたんですよ。それでまあ中国人が怒ったんですけどね。はい。だから、まっちゃんも、ね、甘く考えてたんだと思います。早くみんなと酒飲みたいなと、それしか頭になかったんだと思います。
はい。昔のまっちゃんだったら考えられませんね。もっと慎重でしたから。周りのこともよく見てるし、相手の目見て、こいつは危ないなとか、こいつは危険やなとか、よくそんな話もしてたんですよ。でもやっぱり王が言うように、敵になってから結構時間経つから、やっぱりそういうね、危機感っていうのはね、薄れてるのは確かです。それは自分もそうだし、王もそうだし、みんなそうだと思います。なるべくね、トラブルっていうのはない方がいいんですよ。もちろんね。でも、何かでトラブルになった時は、自分も含め、もっともっと慎重になって、いつ、どっから誰にやられるかもわからんと、そういう危機管理はしていきたいと思います。はい。それで今日また夜ね、大阪の友達だと食事するんですよ。王も含めてね。まあ、そこにね、結構、ヤクザ事情詳しい人間いてるんですよ。まあ、その人間にまた、いろいろ聞きたいと思います。ということで、今日は、まっちゃん VS、危機管理の話をしてみました。ということで、今日は、この辺にしたいと思います。じゃあ